ジーク君いる？ねえか。ねえか。どこだ？ねえかな。ねえか。あれ。いない。エイミー、エイミーありがとう。ありがとう、やちゃんだよ。今日の小話しよう。夜中も大変やねんって。いや、私がさ、なんか本当私脳みそのキャパがさ本当にちっちゃくて、もう今日悔しくて悔しくてさ泣きそうだったもん、悔しくて。でもね、明日ね投資のリハだから、うん、絶対うまくいかせるために、これ朝10時か、朝10時ぐらいの時の写真です、多分。キャパ課金どうしたらできるかな。テイテちゃんハートありがとう。みんなはさ、何か覚えなきゃいけない時ってどうしてる？テイテちゃん結構ないだ。ありがとうございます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 。カジノミヤバイルって怖いでしょ。ここ下からアングルです。呪文みたいに唱えるだって。はい、もう喋った方がいいのかな、やっぱり。だよね。うちも口に出しながら覚えよっかな。ゼップね。もう今クラウドファンディングを立ち上げて、絶対にブルーレイ化をさせるぞっていう気持ちで頑張っておりますので。まあね、会場に来れない方もいらっしゃると思うんだけど、ぜひね、クラウドファンディングもよろしくね。一回届いてびっくりしちゃって、そう、すぐ書いた、すぐ書いたんだから、うんうん。みねちゃん、最近木工予防の使いましたよね。靴が壊れて貼った。貼った。衣装の靴、私結構靴壊しちゃうんですよ。てか、もともと私めっちゃ壊す人なんだよね。マッキーの音がするね。発見強し、開始のメール来たって。お、ねえ、本当に楽しみだね。頑張ろうね、一緒にって言って。あやたんの力を合わせるのだ。4月4日遊びに来るのだ。これでいいのだ。
もう暴れん坊なんだから。いやねマジそうなのよ、本当にうちすぐ一生壊す、もう壊すって怒られちゃうぐらい壊す、壊したいわけじゃないんだよ。靴やばい、靴、靴めっちゃ壊す。こんばんはこんばんは、みずくんです。おいけ、お犬だ、どのお犬飼ってるんですか。固まってる。このラジオ配信してみました。ラジオ、レディオ配信にしちゃったんだか、だんだんだんだ。そうだ。1月4日にゼップ羽田でワンマンライブがあるんですけど、チケットがまだまだあるんです。ぜひここで買ってってくれる方を募集中。ちなみにそのゼップ羽田のセットリストの2曲目の曲の、最初が何番だか忘れたので見たいと思います。いやそこに立つのか、いやマジで分かんなくなっちゃうんだね。2曲目が難しくて、よしこれは大丈夫ね。それとでまだ 言っちゃダメ、私結構言っちゃいそうで怖いんですけど、アプガニキのことはね全然知らないよってことはね、絶対楽しんでもらえるあのライブにしたいから、初めましての方もおいで、私に会いに来てや、お願いお願いお願い。1月4日行ってないですか。いやおいっぺんないと思って、私ゼップ羽田に会いに来てくれたりしません。お願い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 、頼む。2曲目の最初の立ち位置注目って、私間違えないかな、2曲目のね間違えそうですね。紙がくしゃくしゃくしゃ、歌詞カードですね、全部私の立ち位置が書いてるんですけど、血が汚いね私は本当に。最高が 4.5番ね、これが 4.5 から始まるね。これは大丈夫そうね。これどっちから行くんだっけ、ここから移動か、ちょっと高いとこから移動だよね、だってね。ちょいちょい、ちょいちょい、あの、抜けてんだな、私な。これ大丈夫、これも大丈夫。サブリーダー、改めてネタバレリーダーって間違いない。ふふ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 。じゃあ腕かゆ、待って、この調子だとやばい、絶対に間に合わないんだけど、ちょっと私この配信をしながらでいいのかな。あ、これはいいですね。なんか話してほしいことありますか。ある、この間ちゃんちゃんとフォーユーしたらあやが映り込んだって。たまにねフォーユー映り込んじゃうね、たまに他のメンバーとかうちのフォーユーに入ってくることあるもんね、あの時はちょっと困りますね本当に。そう、困っちち
コメントいっぱい来てる。あ、わあ、ありがとう。キゼツくん、ショールームチケットはちなっちゃんが30日の昼頃までって言ってたよなって。あ、そうだよね。30日の昼頃だった気がする。30日昼頃。あ、そう、チケットは30日昼頃ぐらいかもしれないです。結構に時間がない。やだ。カーテンとマスクのトータルコーディネートって、待って。マジだ。めっちゃ被ってるじゃん。てか、そう、トータルコーディネートなんです、これ。そうなんです。絶品のために木村買ったって、嘘！うわ、私のためやん。うわ、ありがとうございます。見つけますね。見つけちゃうんだからって。こんばんは。こんばんは。いっそ空気に改名しようかしらって。空気に改名すんの？空気？空気？どういうこと？メガヌ。え、なんでそんな、なんかこう、でもすごいよね。メガネ。うちのいとこが覚えてたんですよ、名前。メガネさん。覚えてました。うん。ショールームチケットいつまで買えますか？ショールームチケットは、30日の昼頃って言ってたかな。いいよーって。カジです、こんばんは、こんばんは。たっくん、こんばんは、カジです。ありがとうございます。立ち位置何番？これは4曲目だね。4曲目はね、4.5。これが覚えられないんだよな、結構。そうそう。お話ししながら作業できるの関心。いや、ちょ、全然コメント読めてないんだけど、結構やばい、本当に。なんかこれ何曲目とか言っちゃうとさ、何曲やるかバレちゃうってことよね。いや、もう本当にね、一日でねこんなに振りを入れることがないから、やばいです。どこ見るんだっけ、わからんかっちゃった。あった。1月4日はカジスティックティー2022バージョンを着てって言ってもおかしくないのかな。全然、え、全然よ。めっちゃ来てきて、なんなら、え、超お願い。あの人カジのファンなんだっていうのをもう見せつけまくっていただきたい。お願いします。すいません、こんな。ありがとう、嬉しいよ、そんな言ってくれて。うん、ありがとう。かなかなさん、カジです、こんばんは、ありがとうございます。嬉しい、ありがとう。なんか嬉しいよね、そういうなんか女、なんか自分のことをしてくれてるっていうのをアピールしてくれるのってめちゃくちゃ嬉しいことなんですよね。本当ありがとうございます。あ、いや、かわいいなって。なーにどうしたの。シンジも可愛いよってな。星ピーだ、星ピー。7曲目。あ、これが結構やばいんだよね。ここで移動して、あれ違うな。あ、これは大丈夫。で、うん、これは大事で、覚悟して、はい、覚悟してな。ゼップ特典会ありますかって。あ、うわ、ないかもね。ゼップ特典会ないかも。やだ、会いたかったね。ゼップないかもしれない。会いたかったなみたいな。私特典会大好き女なんですよね。そう、ミーグリだね、ミーグリ。これあのチケットね、セースチケットじゃないや、あれだ、ごめんなさい、クラファンだね。クラファン、
クラファンですね。クラファンで、ごめんね、うちのツイッター見づらいよね。クラファンのこちらですね、このゼップの日に会えるのはクラファンの公演当日ライブ前に行うミート&グリートにご参加いただけるっていうやつになるのかな。そうだからちょっと限定のものになっちゃうからちょっとお急ぎいただく形になると、あとお値段が結構高いので皆さんよくね迷われてしまうと思うんですけど、もしよかったらでね構いませんのでぜひよろしくお願いいたします。でね、締め切り間近ですね、あやのお見送り会やるだって。あやお見送り会したい、みんなのこと見送り会したい。特典会大好きなの知ってる、え嬉しい、よく知ってるじゃん。迷ったらカジーセットかもしれない。でもカジーのはなって思う人はぜひね、限定ライブみたいなのがあるから、それもよかったね。クラファン何にしようか迷ってるって、うわ迷ってくれてるのが嬉しいです、ありがとうございます。ありがとうありがとうね。これもよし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 、せめてクラファンだけでもって、いやいやありがとう、ね、クラファンでブルーレイも買えるのでね、それもぜひゲットしてほしいし、あと何だろう、何でもね、動画とかのやつだったらお手軽に、ね、クラファン参加していただけるのかな、ほんとお気軽にね、全然もうお気軽にでねいいですよ、ね、ぜひね待ってますよ。わしを教えるときに、教えるときに略家事をしてくれるかい、頼むで、こんな頼むでとかこんな上から目線ですみません。やっぱ歌っちゃいそうだな、危ない危ない危ない、私間違えたね、1番だよね、1番、うん、そうね、1番、うん、からの3番に行くのか、うちは3番なんですね、3番に行くで、大丈夫大丈夫大丈夫、オッケーオッケー、いい感じ、ここオリジナルだもんね、よし、あ待って参加しようかな、人狼だって、え人狼来なよ、人狼めっちゃ楽しいよ、人狼ゲームって知ってますか、市民 vs 人狼っていうそういうゲームなんですけど、市民チームに騎士っていうの役職がいるの、その役職は夜になると人狼が市民チームを襲ってくるんだけど、その時に一人の市民を守ることができるのよ、人狼の襲撃から。それをが面白くて、騎士、ファンの方が騎士になった時に自分の推しを守るのよ、それめっちゃおもろかった、絶対にあの子守らなくていいよって思ってたけど、推しなんで守りますって言って守って、その守られた側のメンバーが人狼だったっていう超最悪なパターンがあります。ぜひご参加お待ちしておりますみたいな、カジが強いで有名な人狼だって、めっちゃ弱いんですよ、なんか私この間やったらなんかうちのせいでめっちゃ楽しくなかったと思う、人狼うちが分かりやすすぎて、うち人狼になるとすぐバレちゃうんだよね、おもろおもろかないよね、みんなにとっちゃ家事を守りたいですね、本当に守って守って、
ちなみにアップアップガールズ過去2期の人狼の強い順は多分今はまーちゃんが一番強いかなと思ったから、今ちな、あいやあみちゃんかな、あみちゃん、うん、ちな、ちなつどうだろう、ちなつでもちょっとわーって言ったら迷っちゃうタイプだからどうだろう、まあちなつおちゃんは意見しっかり言える強いかも、で森ちゃんでしょ、でちえこちゃんは勘が鋭いんで、でゆりちゃんと私が多分あんまり強くないです。よしということで、あ700人だけど、あごめんなさいちょっと長くやってしまったんですけど、ラジオ配信ですいません、ありがとう。もうちょっと私は優秀してから寝ようかな。みんなもねぜひね、あのね一緒にね頑張りましょうね、いろいろね大変だと思うけど家事も一生懸命頑張るので、みんなも大変なこといっぱいあると思うけど頑張ってね、応援してるよ、ゲネプロ頑張るよ、ありがとう。さておやすみなさい、明日も朝早いですよ、頑張るよ。朝何時起きだろう、もう起きれそうな自信があります。てか昨日もさ、なんだっけ、ヤクルト1000を飲んで寝たにもかかわらず4時に起きました。なんなら4時に起きて5時に起きてさ、な結局なんかあんま寝れなかったんだよね昨日、多分不安だったんだろうな普通に不安。もともと私大きいステージっていうのが結構苦手ってわけじゃないんだけど、なんていうのかな、もともと表向きの人間じゃないので結構なんていうのかな、ビビっちゃうんだよね普通に。そうそうそうなのよ、だからね毎回ねいろいろあるんだよ、こういう大きいステージの前は恥ずかしながら結構いろいろ眠れなくなっちゃったりとかしがち、ビビりだよね本当に。そうドキドキしちゃうの、その喉ぬるぬるマスクをねしていくよ。私もうちょっとだけ予習したら寝ようと思います。ありがとう、家事は変わらずめちゃめちゃ元気ですヤクルト僕は手に負えませんって、ちょっとヤクルト1000飲んだけど超起きちゃうんだよね、なんかだから今日はねあのなんだっけ、黄色のなんだっけ、なんかキレートレモンみたいなの飲みました。しっかり寝るそうです、私超眠くなっちゃうタイプなんで、ただ朝早いだけで飲むせに靴きれいに外付きハートディスク買ってあげるよって、マジでつけられるのあるかな、ぜひ脳につけられるのくださいお願いしますなんつってみんなもね一緒に頑張りましょう。それでは大作戦の以上です、またお会いしましょうね、バイバイ、じゃいじゃーい、ありがとうみんな、たくさんの以上です、いただいております、ありがとう。てるちゃん、えみお、ちゃぶくん、かんぶん、ひのくん、めがねめがねめがねさん、くろねこむさしさん、きずつくん、きたねくん、いやなどなどいっぱい、もっこん、やねこ、ありがとう。てって、けんけんた、ねけんけんためっちゃかわいいな、このあの、なにアバター、なさちゃん、えみはたありがとう、なさん、なさちゃんありがとうございました、じゃあね。